眠ってきちゃったよね。眠い。本読もう読みにしましょう。また明日にお休みカオス。夜中に出かけて戦闘。各ちゃん、頭が痛い。どうやら風邪を伝えてしまったらしい。ですかねえけど。今夜に組んで眠って寝てようか。じゃあおやすみ。夕飯に買いに行くか。